にちは。また新しいブランドを、紹介させてもらいます。香港から来てくれたブランドなんですが、アブソルートヴィンテージというブランドになります。はい。じゃあお名前と自己紹介をお願いします。我係阿 Ben 啦，咁就係香港過嚟嘅眼鏡設計師。咁而除咗設計之外咧，我哋仲會有部分嘅眼鏡係自己生產嘅，係啦。咁啊一個香港嘅 brand 啦，就喺2010年開始發生，跟住而家做咗16年。デザインは誰がしてるんですか？原本我就係自生眼鏡出身。そうなんですね。でその時は本のフレームをデザインしてたんですか？即係打工咪幫啲牌子設計眼鏡咯，就睇下個乜都有嘅，因為我以前喺大公司做，即係咩性質嘅物料都有，係啦。いろんな種類があるんですけども、例えばなんかこういうものはどうやってこれも本なんですよね。どうやって作るのかすごく興味があるんですけど、これはどういうふうに作るんですか？因為我哋想即係牛角咧，佢個顏色比較少。即係如果我喺Acetate 嘅系列咧，我哋個風格咧就係好多顏色嘅。咁但係如果喺牛角嗰個系列裏面咧，因為牛角本身佢都係得幾種顏色嘅啫，即係天然嘅嚟嘅嘛。咁我哋就諗好多唔同嘅可能性，即係測試佢可能係好似呢啲咁啦，我哋就攞火燒過佢啊。呢啲咁咧就係攞啲嘢刮佢，刮啲紋，或者直接係用佢啲牛皮啊，即係最窩嘅狀態去做啊，或者好似呢啲咁樣就加咗啲漆器上去，即係嗰啲石，即係嗰啲漆啊，係啊。なんかちょっとさっき漆を塗ってるんですね。ラッカーを塗って、で防水、それからあとは手入れをそんなにしなくてもいいような感じだって言ってました。因為我哋本身係 Absolute Vintage 嘛，其實就係點講咧？Vintage style 即係舊嗰啲風格，但係用啲 modern 嘅設計，即係可能係即係個 size fitting 已經 modern 啲啦，跟住顏色啊嗰啲配搭上面都係近代啲嘅，但係個感覺就係 vintage 嘅，咁所以就會玩好多呢啲 mix。こういうのもすごく綺麗な。佢話呢一個都幾靚。係啊，呢個都係 acetate 嚟嘅，即係個 rim 係 acetate，即係一啲傳統啲金膠配，但係我哋啲acetate 嗰度就揀啲 colourful 啲嘅去。本のフレームは普通にお店で買うことができるんですか？それとも注文して作ってもらう？兩樣都有，即係我有 stock 嘅，但係又唔係好多啦，因為同埋隻隻都唔一樣，因為有啲可能係好 balance 嘅啲花紋，有啲可能好鴛鴦都有。係啦，咁就現貨有少少喺度啦，跟住好多如果中意牛角嗰啲人咧，就上嚟就係custom made嘅。じゃあもう本当に個性的なねフレームが自分でこう手に入るっていう感じですね。係啊，好多客都係咁樣，因為有時佢哋對呢啲天然紋有少少要求嘅，咁都可以盡量就嘅，但係又未必可以就得晒，即係佢可能想要平衡啲嘅，即係唔好咁鴛鴦嘅咁樣即係因為有啲款好鴛鴦嘅，可能啲開出嚟嗰啲料，咁啊盡量就翻，即係如果 custom 嘅。なるほど。そうか。じゃあ展示会ではまあね日本語は言語の意思疎通が多分しにくいと思うんですけど、ね誰か通訳してくれる人がいるので、その辺は安心できましたね。会場には基本的にまあ今翻訳していただいているルイスさんをはじめ通訳できる人がいるので安心して来れると思います。そうね。じゃあ僕なんかすごく気になるのは新しいやつこれ届くの？思ったほど厚みがそんなにないで薄い感じでかけ心地もすごくいいです。はい、ここにクリングスもついてるのでサイズ調節もできるし、形もすごいねスクエア気味で
最近僕のお気に入りのデザインでもこれもね気になるんですよ。これ新しいやつでこれは係牛角。これは表を焼いたもの呢個係なの我燒で、過。啊，我知。でここテンプルのとこじゃなくてこのモダンが木だそうですね。こんな感じ。もう一本これいっちゃう。呢個係刮刮啊！我哋もうちょっとこういう個性的なやつもありますからいいですね。おすすめは個人的にどれが如果佢嘅話，你我覺得就係呢一款，即係啲方形型格少少嗰啲。ありがとうございます。